皆さんこんにちは。 JJ クラブのジャクソンです。ジュリアンとジャクソンです。今日はくしゃみをしたら勝ちゲームっていうのをくしゃみをやります。 5回したら勝ちのゲームをしたいと思います。じゃあ僕からいきます。いくよ。みんなでスタートよ。はい、くしゃみして、sneeze. Who can sneeze first? できない。いくよ。いくよ。なんでできんの ?This is third time. 4回。なんでできんのジャクソン。あ、寒いから分かった。寒いから。ジュビジャクソンね、くしゃみしたいと思ったらいつでもできるの。ジュビできる？ジャクソン、ジュニア。出ない出ない。一斉くしゃみ出ない。3回出たんだけど。そう鼻